こんにちは、あなたを人生最高に連れていく人、タロニーと岐阜県のマスコットキャラクター、ミナモです。今日は家族でできるエクササイズ、一緒にやっていこう。はい、じゃあミナモ、まずは肩幅に足を開いて、体大きく動かしながらバウンドスクワットやっていきましょう。手を大きく振りながら体も大きく動かす。これ30秒間やっていきます。はい、スタート。大きく体振ってバウンドしながらのスクワット、笑顔で楽しくやるとできるから頑張ってね。大きく、そう、ナイス、いいね、うまい。ふん、大きく楽しく、そうね、ゲー、ふん、大きく、あと1回頑張ろう。はいはい、そしたら今度は、足幅大きく開こう。膝も横に開く。そう、うまい。大きく、大きく、笑顔で楽しく、この内ももの筋肉を意識しながら下げていきましょう。そうです。大きく、体は正面向いて。そう。よし、疲れた。オッケー、オッケー。手を前に出して肩甲骨を寄せるように肘を引いていきます。そうそうそう、ナイス。で、なるべく肘が肩の位置で、そうで、胸を開きながら、そう、肩甲骨を寄せていく。大きく、そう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 、大きく、ふう、呼吸しながら、あっちけど頑張って、ふんふん、前に伸ばして下げる。そう、ナイス、うまい。はい、オッケー。今度は前にクロスして出す。息は出すときに吐く。そう、ふんふんふん、そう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 、胸の筋肉を意識しながら出して、出して、そう、うまい。しっかりと胸張りながら、頭下げないように胸張って前に出していこう。ふん、オッケー。大きく肩回しながらクロールの動きしていきましょう。ふう、前に進むように、顔は正面、胸も張って、大きく大きく、そう、大きく、ふう、泳いでる、いいね。大きく後ろから手を持ってくる。交互に、ふうし、大きく、はい、オッケー。そしたらこの5つの運動をもう一回繰り返していこう。足幅、肩幅に開いてから大きくバウンド、スクワット。俺も30秒間頑張って。はい、スタート。頑張って、ふう、そうそうそう、大きくしゃがんで立ち上がる。疲れたら休んでいいからね。大きく休みながら自分のペースでやっていこう。疲れた、大きくゲー、休みながらね、大きく体動かして、ナイス、ふう、よっしゃ。今度は、足幅大きく開こう。前に手出してバランスを取りながら、はい、頑張って。この内ももの内転筋っていう筋肉を意識しながら、内もも効いてるか効いてるか自分に聞きながらバランス取ってやっていこう。
はい、頑張って。いいよ、休んで。休みながら、ふんふん、オッケーオッケー。手を前に出して肩甲骨を寄せるように肘を引いていきます。胸を張る。背中の筋肉を寄せるイメージで大きく胸張って体を動かそう。引いてくるときに息を吐く。そうそう、ナイス。オッケー。今度は前にクロスして出す。ナイス、続けていこう。ふぅふぅふぅ。胸の筋肉寄せて、体は大きく大きく、おーぐーっと。そう、ナイス、うまいよ。ふんふん、いいね。休みながらでいいからね。オッケー。大きく肩回しながらクロールの動きしていきましょう。さあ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 、ナイス、おー、うまいね。ふう、体は正面、起こして胸張って、大きく体を動かしていこう。ふうふう、そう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 、ナイス。ふう、大きく楽しく。ふう、あとちょっと。はい、オッケー、ナイス、イエーイ。今回のエクササイズは家族で楽しく笑顔で体を大きく動かしてやってみてください。え、なになに？この公園には楽しそうな場所がたくさんあるから遊びたい。よし、じゃあ一緒に行こうか。今回お邪魔したのは岐阜県鏡原市にあるオアシスパーク。淡水魚専門の水族館として世界最大級のアクアトト岐阜、大量の水が降ってくる大人気の遊び場ワンパクフィールド、雨の日でも安心の宝探しゲームトレジャーストーンなど、家族で、友達同士で、カップルで一日中楽しめるアクティビティや自然がいっぱい。もちろんバーベキューをはじめグルメなお店もたくさん揃う複合型レジャー施設です。広い公園内をウォーキングするのもおすすめ。ねえ、みんなもうこのアプリ知ってる？うん、さすがみんなも。そう、スポーツタウンウォーカーだね。楽しみながらウォーキングを続けられるアプリで、使い方はとっても簡単。スマホを持って歩くだけ。メリットもこんなにたくさんある。ポイントを貯めると素敵な景品が抽選で当たるかも。僕はお肉がいいな。さあ、今すぐダウンロードしてね。詳しくはこちら、家族みんなの健康づくりに役立つアプリ、ぜひご活用ください。スポーツタウンウォーカーで毎日歩くを楽しくに。